最後にちょっとハッピーになれる曲を、お送りして終わりにしたいと思います。皆さんにもちょっとね歌ってもらうかもしれないんでいいですか？ね、何今すっごい気抜けるわでもちょっといいね。じゃあ最後に聴いてください。ハッピーもう全然知らん曲流れたの。だって振ったのと全然違うリズムだったからやり直すって言おうと思って。みんなにも歌ってもらいたいと思いますってめっちゃどうやってたの？恥ずかしいと思う。